はい、どうもショータイムゴルフです。おはよう。バンカーですよ。あんだけ被ったら全然ドロップしちゃう。パー取ろう。あ、はい、パー。そのパーを。いいかぶり、いいショット。死んで。ゴープロそんな平気なの？うん。もう来たいよ。全部ゴープロにするんですか？え？こっから全部ゴープロする。うん。壊れちゃう。どこ？なんか水っすか？めっちゃ滑ったよね。打った瞬間から右でしたもんね。スライスっていうよりは打った瞬間から右に滑った感じ。出た出た。え？一光さん。ダボダニやん。ダボダニ。あそこパーで上がってくるんでしょ。上がれたら最高だ。めっちゃ下まで行ってると思う。OB までありますよ。OB あるんですよ今。そう。出てるけどね。まあまあまあ、上から見てます。はい。これはむずいです。何番ですか？8番。どこ狙います？このあそこの間です。下のこの今を、はい、行けるように頑張る。ボールの手前に竹がありますね。うまい。すげえ。狙い通り抜けてった。すいません、 GoPro なんでちょっとズームできないです。長打振った。長打振りや。200。ちょっと前。52？いや、48。48度で。83や。93。これもうまい。ちょっと弱いですね。ちゃんとやんのそれ。膝からっすよ、膝から。これ？うん。ナイスドロップ。ちょっと悪いな、ライン。93。5%。はい。止まれよ。おう。ピンは筋ってるよ、これ。おお、これは？やばい？いいの？ 5% で、ね、40ヤードぐらいですかね。段の上に落としたいですね。お、うまいんじゃない？ちょっと強いか。
パーパット10メートルぐらい。ラインはいいよ。おおお入った。おおお入った。入った。すごい。5万再生。うん、バーディーパーパー。ナイス。ボギー。初ボギーですか。初ボギー。ずーっとバーディー8のパーしてきて。ずっと乗ってましたよね。よく乗ってないですか。まあ途中。でもナイスパーしてる。ナイスパーし、まあ十分だ。下落としても無理。エルキのパーパット。開いた。えい。よっしゃ、お疲れ様でした。お疲れ様です。後半は2人で。はい、後半から2人で回ります。2人うるさいのがいなくなりました。集中できる。あ、でも雨が止まないですね。1月全然降んなかった。なんで今日雨なの。本当っすね。今日だけ雨ですよね。お願いします。お願いします。10番390ヤードからですね。クリスで簡単なの。ストレッチ大事っすね。今のなんすか。やっぱ1時間ほど休憩したしてのビール。ビールの食器です。お願いします。早くと早くと。あんま変わらないよ。大丈夫。大丈夫大丈夫。フェアウェイ行きますか。行きますか。フェアウェイ行きますか。怖い。そこ。あれ。飽きてないよ。後半のスタート時間に来ないやつが悪い。来た。走ってます。走ってます。ティーショット打ってません。お前のところ支配人ほんと嘘だっつってんのに。冷たい取り行ったらさ、こう、こうやって話してから、スタートですって僕っつってね、絶対性格的に置いてかれるって言ってんのに。おばん、浅地くんそこっすか。これこれ。あ、浅地くんの横から僕2打目でいいっすか。いいよ。すいません。まあ本当だったらね。優しいっすね。遅延プレーだからね。前から前から。行きます。180ぐらいですか。まあ大体こんなもん。5万アイアンで。ピンはこのバンカーの向こう側です。
え？わかんない。どうしたんすか？カット。カットですか？行きます。何番？六番。6番。同じ位置から。わかんねえぞ俺も。全く同じっすね、朝日プロとシャンク。まあこれ、あの、あの人風に言うとあの人風に言うと今の体動かんかったからなし。何番っすか？ 6? はい、190ぐらいかな。何行くんですか？140ぐらい。はい、140ぐらい。5番で。うん、うまっ。ナイスです。うわ。え？うま。うま。何番で何やるの？何だよ。いや、なんでもない誰風でもない。よし、次よ、パーチャンス。どう打つの？4パカット。カットでしょ、うん、左上から。頼む、奇跡起きてくれ。よし、木が邪魔で左上からカット。あー、当たっちゃった。お、ナイス。転がせ。こちら自動。うん。60ぐらい。あー、捕まっちゃった。今は胸についてないですね。パパッと段を越えて。ナイスタッチ。 OK、 OK、 いいっすか。どうぞ。よくボギーで上がった、あんなに走ってきて。ほんと、OK。 橋上さんって番系の端くんのパーパットですね。そんな適当な感じで打った番か。うまい。うまい。ナイスパー。すげえ。すごすぎる。やばい、ランダウン、スリーダウン。あ、さっき1個返したからワンダウンだったんじゃないの、前半。今のはやばい。今のは2ダウンだったんですか？いや、え？そうですよね、最後のホール俺パー取ってますもんね。最初のホールはパーだっけ？はい。ボギーじゃね？いや、パーですよ。パーですよ。あ、そう、パーじゃん。パーです。だからワンダウンですよね、前半。お、チャンスあるぞ、テレテル。まだ勝てるかもしれない、俺ら。逆転するよ。逆転したらどっかのあのレジェンドプロゴルファーみたいに今無視って言い始めるかも。